と、はい、それ何やってんの？今ね、ここを仕上げたもので、うん。このお尻のここをきれいにして仕上げたいと思います。そのために真空ポンプでこれがね、ペタンとくっついてくれるわけ。本当だ。こうやってスイッチを切るとピッと外れてとても便利。昔はこういうのちゃんときれいに掘り込んで、ここにギュッと入れて、そして回してました。じゃあ今真空ポンプで楽になったね。ずいぶん楽になりました。